皆さん、こんにちは。茨城オンラインスタディの時間です。この動画は、小学校5年生、国語、天気を読み、自分の生き方について考えよう、柳瀬隆、アンパンマンの勇気の2時間目の内容です。国語の教科書と、今日のワークシートを準備しましょう。今日の学習課題です。たかしの考え方をまとめ、たかしの生き方について自分の考えを書こう。1時間目では、たかしのしたことや考えたことについてまとめました。1時間目を振り返りながら、動画を止めて本文を読んでみましょう。読み終わったら動画を再生してください。まず、たかしの行動や言葉から伺えるたかしの考え方についてまとめましょう。本文の中でたかしが何を一番大事にしたか、他の人と違う点は何かがわかるところをワークシートのたかしの言動のところに書きましょう。次に、たかしの言動のところに書いたことからわかるたかしの考え方を書きましょう。一度動画を止めてやってみましょう。書き終わったらまた動画を再生してください。いくつか紹介します。今までのヒーローと違ったアンパンマンの姿から、困った人や傷ついた人がいたら、助けることが何より大切だという考えを持った人。大人たちから評判が悪くても、人気が出なくても、アンパンマンを書き続けたところから、自分の信念を最後まで貫き通す考えを持った人。体は手術の後だらけで、体力が落ちていても、被災した人たちのために力を奮い起こしたことから、困った人や傷ついた人のために力を尽くせる正義感を持った人。皆さんの中には、他にもいろいろなたかしの考え方を見つけることができた人がいると思います。皆さんはたかしの言動からどんな考えを持った人だと思いましたか？次に、筆者はたかしをどのような人物だと考えているでしょう。今まで読み取ったことをもとに、ワークシートに書いてみましょう。動画を一度止めてください。書き終わったらまた動画を再生してください。筆者はたかしをどんな人物と考えていたか確認しましょう。戦争の辛い経験をもとに、正義や命について考えた末に、アンパンマンを生み出したこと。困った人や傷ついた人がいたら、真っ先に駆けつけるアンパンマンの姿。どうしても誰かを助けたいと思うとき、本当の勇気が湧いてくるんだという言葉から、筆者は、アンパンマンと共に人々を励まし続けた人と考えていたことがわかります。他にも、たかしに対する筆者の考えについて、皆さんそれぞれ書いたことがたくさんあると思います。皆さんは、たかしに対する筆者の考えについて、どのように思いましたか？最後に、あなたは、たかしの生き方について、どのように考えましたか？まとめるときには次のようなところを考えてみましょう。自分もこうなりたいと思うところはどんなところか。たかしに学びたいと思ったところはどんなところか。自分のものの見方や考え方が変わったことはどんなところか。
自分と関わらせながら書きましょう。それでは一度動画を止めてワークシートをやってみましょう。書き終わったらまた動画を再生してください。まとめられましたか？ここで友達が書いたまとめを紹介します。一度動画を止めて、自分が書いたまとめと似ているところや違うところなど比べて読んでみましょう。読み終わったらまた再生してください。今日の学習の振り返りをしましょう。たかしの考え方を読み取ることができましたか？たかしがどんな人物かや自分の生き方について書くことができましたか？積極的に取り組むことができましたか？今日の学習で考えたことを書きましょう。書き終わったらワークシートをノートに貼りましょう。単元のまとめです。ここまで柳瀬隆さんの伝記を読んで、自分の生き方について考えてきました。伝記の表現には、1時間目に学習したように、人物の行動や会話、心情が物語のように書かれている部分、今日の学習のようにその人物に対する筆者の考えが書かれた部分があります。伝記に書かれている人物の生き方や考え方を自分と関わらせて読むことにより、新しく知った、こうなりたい、考えが変わった、初めて考えてみた、考えが深まったなど、自分の生き方について考えることができます。今度は自分で選んだ伝記を読んで、さらに自分の生き方について考えてみてください。以上で小学校5年生国語伝記を読み、自分の生き方について考えよう、柳瀬隆、アンパンマンの勇気、2時間目の学習を終わりにします。